せっかくなのでこちらの香港トラムに乗っていきたいと思います。トラムの乗り方は後ろの方から乗車して降りるときに料金を支払います。料金は一律で大人 3.3 ドル。香港の交通カード、オクトパスカードとクレジットカードのタッチ決済と QR コードとあと現金が利用できます。